おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとう。札幌中央区の札幌旭ヶ丘高校では3年生311人が卒業証書を受け取りました。今年は新型コロナウイルスの感染拡大を受け、卒業式会場の座席の間隔を空けたほか、保護者や在校生は参加せず、式の様子を動画で配信する形となりました。卒業式ができて嬉しいなって思います。まあ最後だったし、後輩とかと会えないのちょっと寂しいんですけど、楽しい高校生活を送れたんで、まあ、そこは思い出として残していきたいなと思ってます。毎日お弁当作るのも大変だったんですけど、やっとこれで解放されるかなっていう、まあ、出席できないのはちょっと残念ですけど、こういう状況なので仕方がないかなっていうふうには思います。今日道内では225の公立高校で卒業式が行われ、およそ3万人が花火屋を後にしました。